はい、で今ここが、砕いた、オキアミで、こっち側が砕いていないそのまんまのオキアミです。こっちがそのまんまですね、形そのまんまで、こっち側はもうめちゃめちゃに砕いたものです。でここから、生のオキアミ、刺し餌に取る分を取ります。巻く餌と刺す餌はもう合わせた方が、いいので、こういう風に刺し餌のバケツに入れておきます。で半解凍ぐらいの方がちょうどいいです。ちょっとこう凍ってるぐらいの方が後から、自然に溶けてきますんで、